例えばインデの格言の下元はい丸めてる丸秒のこれがすごいんですよ。で伏せて打ったりとかするからもう苦くなっちゃうんじゃないですかね。これね、どういう射撃かなんかよくわかんないんだよね。多分今のはもっと違うやつだと思うんであれなんですけど、古いので言うとこれっすよね。これ一番古いやつなんで、あれですけど、これですかね。銃とかやるとすごいクリーンところが邪魔なんですよ。両肘つけて痛くして打てばいい。これもうこれさ、こうやって上がってくる。そうなんです、そうなんです、そういうことです。これ伏せ打ち。うん、今、伏せ打ちが分かん、また多分伏せ膝だと思うんですけど。じゃあちょっと、しっかり構える。そう、まあ構えれますね。射撃って例えばこういう風にして、左手でハンドガードを持って、右手の指でこうやって、トンって引いても綺麗にまっすぐ行くんですよ。で、余計なことしないっていうのが射撃って結構大事で、余計なことっていうのはこう打った時にギュッて変な力を入れるとか、こういう、まあ、これはもうめちゃくちゃ大げさにやってるんですけど、このちょっとした動きで離れるとものすごい着弾位置がずれてしまうので、できるだけ楽にですよね。とにかくまず安定させて、まあ、力みをできるだけなくして、でグリップとかあんまり強く握んないで、このままできるだけこの右にも左にも変な力を加えずに素直にポンって打つと。でその時に精密射撃とかであれば奥で引く、まあ、打って当たればいいんだろうっていうのはこのインスティンクスとかになってくるんですけど、インスティンクスっていうのは本当にコンマ何秒で打っていくような打ち方になるんですよね。コンマ何秒の時は当然当たりゃいいって感じ、もうとりあえずボディ当たりゃよくねみたいな感じだから、もう見えた瞬間にパパパパパーンって打つような感じ。今回のは何秒っていう時間があるんだったら綺麗に打つことができると思うんで、しっかりと、まあ、当然そのフリンチも起こさないように、余計なこと考えないで綺麗にまっすぐまっすぐまっすぐ引くっていう風にやれば、まあ、すぐに上がっていくのかなっていう風には感じますね。もうおっしゃる通りですね。私も今言われたのを呪文のごとく頭の中で唱えながらまっすぐ引くまっすぐって言ってますね。そう、本当それだけですね。まっすぐ引く。射撃ってある言っていくとなんかですね、精神的なものが結構作用してるのが分かってきて、当てよう当てようってめちゃくちゃ思えば思うほどフリンチを起こしやすくなるんですよ、なんか知んないですけど。理屈は分かんないけど、なんかそういうことを余計なこと考えないでね、ただまっすぐ引こうっていうのでクツンってやると結構いくかなっていう感じがしますね、そうですね。はい、という感じです。はい、10月頭に講習にお邪魔したものです。あら、次の日永田さんが夢に出てきて追いかけられました来週またお邪魔します。よろしくお願いします。追いかけます嬉しいですね。ですね、夢にまで出てきて、まだ